Rotobunker Broadcasting. モード文化放送のお時間です。こちらの放送は、Live and Ride the City Messenger Back でおなじみのクロムの提供でお送りします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。本日はクロムジャパンさんと契約をリリースした、発表した中村リムさんにお越しいただいてます。よろしくお願いします。久しぶりですね、はい、やるの。久しぶりだね。その契約ってあれ、発表って、はい、X ゲーム先、X 4月し、あ、5月ですよね。5月頭なんで5月ですね。本当に X の、もう最中とかに発表はしてもらった、あれはどういう流れ、そこが一番こう。あれはどういう流れだった、一番、ほんまの一番最初は、ヒカルくんの紹介というか、が繋げてくれて、で、まあ、その、会う前からバックは使わせてもらってて、で、調子もいいし、で、そこからその紹介してもらって、なるほど。まあ、その元分からサポートするとかいう話も聞いてたし、自分のバックの使い心地っていうプラス、そういうなんか BMX の熱も超感じて、向こうもサポートしたいって、それで僕も一緒になんかできることあればな、っていうので。ありがとうございます。いえ、全然。わかりました、僕は。まあ、一緒に何かできればね。まあなんかこっから面白いことできればなーっていう感じですよね。そうだね。ぜひぜひ。先月5月、今6月なんで5月かな。結構、元文化的にもいろんなね、イベントが重なってて。まあそれはなんでかっていうと、まあ FTL は実際4月末だけど、まあアメリカとかヨーロッパから、本当にいろんな、オーストラリアとか、本当にね、いろんなとこからライダー来てて、日本にね、遊びに来てくれてて、で、X ゲームに出たりとか、ね、X ゲーム見に来る人とかもいたし、すげーライダー来てたから一緒にいろいろイベントとかやってて、まあちょっとバタバタしてたんだけど、リュウも X ゲームあたりから大会が続いてたりしたんだっけ、X ゲーム。X 行って、その次の週フランス行って、みたいな感じで。まあでもそれ両方、まあ X は雨で、決勝なくなって。で、フランスも決勝なくなって。あ、そうなんだ。フランスもなくなった。なんかもう次の日が絶対雨降るから、準決勝、なんか始まる寸前に、明日雨なんでこれを決勝にします。マジかみたいな。ちょっとそれ、やること変わってくるぞ、みたいな。まあまあまあ。その時できることやってって感じだったんですけど。なんか2週連続決勝なくなって、やりきれてない感もありますね。そうだよね。あのね、X ゲーム俺もいたけど、実際ずっといたけどね、天気悪かったもんね、ほんと。ほぼ。降るのか、もう、降らんのかみたいな絶妙なとこ。降るなら降れよ、みたいな。あれ、運営もめちゃくちゃ悩んだろう、ね。相当、あの判断は。来た人とかもおるしね、チケットを、やっぱ買ってね。人もいたし。まあまあ面白かったですけどね。外人もいっぱい来てたし。そうだね。今回のセクションはどうだったの？ X のパークの。まあ去年に似たような感じっちゃ感じで、なんかこう、日本感を無理くり出してきたな感はあったけど。あ、屋根。屋根やったり、奥のこう富士山とか、どっか入れてきたなみたいな。あの屋根はね、まあ、よかったけどね。作ったってことはまあどうにか使わないなと思いながら。形がね。最初とか。誰が使うねんとか思いながら、でも使うなぁ、みたいな。結構でもみんなちょいちょい乗っかってたよね。みんなちょっと使おうと頑張っちゃった、ね。とりあえず乗っとくか、みたいな。置いてある、置いてあるし、使わななぁ、みたいな。謎の使命感もあったし、ね。あそこで用意されてたらね。確かに。使えってことやん、みたいな。まあでもストリートやっぱ見てて面白かったですね、今年も。今回ストリートのセクションめちゃくちゃ面白かった気がする。まあしかもストリートはちゃんとできたもんね。3日目で。一日ずらして。そうですね。開催だった。ダメだったから一日待って。まあもともとね、一発決勝だからストリート。予選とかなくも一発だもんね。あ、面白かったね。やっぱ。やっぱメイク率すごいっすね、みんな。メイク率やばい。あんなに、まあデボンでもカルチでも。まあああいう乗り方する方が一番メイク率上げるの大変じゃないですか。決まるなぁ、みたいな。決めてくるなぁ。め
あとはボイドが、俺初日かな、初日に、建設中かな、初日かな、初日は建設中、まだ作ってる途中で、で、ボイドが、あの、パーク内にいて、やっぱ、ここ俺、ウォールライドやりたいから、この針を切ってくれって言ってたもんね。切れって。で、練習であの、壊してたやつですよね。そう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 。多分、そうなの。壁壊して。俺、それは見てないんだけど、あ、壊してたんだ。一回走って、バギって。あ、当たったんだ。なってて、また補強入れてくれって、ビルダーに言って。2回ぐらい補強入れてた、多分。なるほど。ちょっとでも反則っすよね、なんかあの、これ、できたパークをここ切ってくれとか。いやでもちょっと反則やな、あいつ。そっから始まってたんだと思って。その、大会前から。戦い始まってたっすね。そうそう、大会前から戦い始まってて。それ、なんか、俺初日にその現場見てたから、ボイドがここ、ウォールライドしたいから、なんかその、監督みたいな人に、ここ切ってくれみたいな、言ってて。で、実際あそこ使って、結構、ポイント高かったやんでって、あそこの、ウォールライドが結局、屋根の。まあ、そこのポイントが高いっていうか、まあ。まあ、インパクトはあったから、うん、唯一使ってたでしょ、多分。うん。まあ、まだ良かったっすね。誰も使ってないし。うん。で、優勝してたから、戦い、そんなもう、セクション作るとこから始まるんだ、みたいな感じで。戦い始まっ、作戦待ちっすね、いつもじゃでもなんかパークだったらありえんよね。多分コーピングちょっともうちょい出してくれって言ってるようなもんや。だって。ちょっとコーピング削ってくれみたいな。なんか中中とかだったらあるよね、そういうの。なんか前の、あんま、オリンピックの時俺なんかあった気がするんだよ。え、コーピング？コーピング。それテストイベントの時か。あ、ちょっと出すぎとか。そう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 。明らかに危ない感じだったのかもしれないけどね。でも我慢ですね。切ってくれ。まあ、まあでもストレスだから。まあね。まあ、パークも、あれ、ワンメイクやばかったけどな、俺。間近で見てた。やべっそいくやばかったっすね。やべっそいく、マジでやばかった。しょうもなかったっすね。アウラから見てたけど、もう技名わからん。なんか、TikTok に上げたけど、大地が解説してた。誰だっけ、優勝した。ああ、すぐ横で見たっすよね、僕も。そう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 。そう。見てて。あれだから、フレア、フレア、900とか。フレア900。すごいね。あれ、世界初？横2周半、縦1周。あれ、世界初っすね。あれはやばい。後ろから見てたなんかもう、迫力すごかった。スピード。回転の。くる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 って感じでしたよね。あ、そうそう。で、まあなんか、ちょいボトム気味に落ちる感じ？あの、高さと回転で。それで耐えてるのが不思議でしょうがないみたいな。なんで耐えれてるんだろうみたいな。フィギュアスケートみたいになってましたもんね。そうだね。超回るやん、みたいな。あれはやばかったっすね。見応えあった。まあまあ次は頑張ります。来月にね。なんかビーチの横みたいな、ベンチュラーみたいなとこで X あるんすけど。あ、そうなの？カリフォルニアの。うん。全競技一緒の場所で、特設で。それがいつ？7月の3週目？ああ、ね。もうでも近いね、割と。1ヶ月ぐらい。1ヶ月ぐらいか。1ヶ月ぐらいです。しかもその前僕、7月の頭から、そのフィチェのベルギーがあって、で、ベルギー1週間行って、で、大会終わって、次の週フィリピン行って、フィリピンで、また大会出て、フィリピンでも大会あるんだ。フィリピンでも大会、なんかアジア選手権みたいな。はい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 、はい。で、フィリピン行って、そのまま次、LA 行って、X 行って、おー、忙しい。みたいな。じゃあもう7月入ったら結構もう飛び回る感じか。1ヶ月ぐらいは。点々と。ほぼほぼまあ、どっか行って。フィリピン。時差でグリングリンになりそうやな、みたいな。ヨーロッパ、アジア、アメリカっていうのを。フィリピンは初？ちなみに。初フィリピンです。フィリピンのシーン気になるよね。ライダー結構いるっぽいことない？いや、どうなんかな。ダーウィン、ダーウィン、ダーウィン。ダーウィン僕会ったことないんで知らないですけど。ダーウィンフィリピンに上がったっけ？違うっけ？周辺のダチ。ダチ。ダチっていうか通訳っていうかなんか、前面。確かフィリピンやな。ちょっと、会ったことないんでわかんないですけど。いや、で、フィリピン、BMX カンパニーもあるらしい。それダーウィン。フィリピンってでも、面白そうっすけどね。それダーウィンが乗ってる、みたい。で、あ、そのチャリオっすか？日本で売りたいみたいな話をしてた気がする。あるらしい。だからライダーも、イベントの時も何人かフィリピン人来てて、確か。
あの、マジックスマイルジャムの時。あ、で、日本にフィリピンライダーもおるん。東京にもおるん。で、ダービンは確か K4L の DVD をフィリピンで見たっつってたもん。すごい。すご。すごいね。すご。どうやって言ってるんだろう。もしかしたら、それはオンライン出たやつかもしれんけど、とにかくフィリピン時代から知ってるっぽい。K4L とか。っていう話を俺確かに本人から聞いて、あ、そんな感じなんだ。だからライダー多いかもよ。もしかしたら。フィリピンにまで K4L が届いてるってことですもんね。元文化。盛り上がってんのかな元文化も知ってるみたいな、知ってるっていうかなんか、友達が T シャツ買いたいって言ってるから持ってきてみたいな感じで言われたような気がしてて、この間。フィリピンに注文来る。あ、来てたね、フィリピン。フィリピンにすごいライダーいるかもよ、アジア選手権。もしかしたら。見たことないやついるかもしれないですよね、なんか。見たことないやばいやついるかもよ、もしかしたら。逆にいてほしいですけどね。でも、思ってる以上にアジアライダー多いはずだから、フィリピンとか、タイとか。そうね。インドネシアとかも。インチは全然、そうですね。韓国、台湾とかはなんか、あ、そうそう。昔からいたりするんですけど、もう東南アジアはもう全然わかんないですよ、シーンは。韓国、台湾より東南アジアのいる。ライダーは多いと思う。うん。圧倒的に。多分多いよね。うん。フィリピンね、大会、楽しみやね。フィリピン2リレー。すごい。ね、最近はまあ、平凡な日常を過ごしますね。ちょっと落ち着いてみたいな。大会。落ち着いてますね。もう、チャリ乗ってっていう毎日を。この間の全日本で一旦ちょっと大会終わったみたいな。その横須賀の。で、1ヶ月ぐらいその、次開くって感じだったんで、今はいろいろ、新技開発中ですね。おー、新技気になる。何？今山ほどやってますけど、いろんなもん。新技を。いろいろやってますよ。気になる。いつ出すか分からんけど。でも、それも大事じゃん。なんかまあでもなんか常に新しいの出したいなと思いますけどね。うん、やっぱもう同じ、みんな同じことばっかりやるんで。LINE とか、ちょっと、LINE とか。なんかつまんなさ感じちゃったりするんで。その辺はどう、コーチに相談するの？僕一人ですって。リムはじゃあ基本一人で考える感じ。新技開発するときはじゃあ、あれなの？新技は、なんかこう、過去の映像とか、他のライダーとか、昔のビデオとか見て、自分で考えて、あ、これまだ出てないかな、みたいな感じで、トライしていくって感じ。あ、そうですね。いろんな見ますね。昔の見たりとか、まあ最近のライダーの見て、逆に自分で加えたりとか。今もう複雑なやつばっかりなんで。うん、そのイメージがある。昔のバーチの映像とか見たり。ああ、昔のね。で、それになんか自分で付け加えてとか、普通にストレートでやってんのサブロックでやるとか。昔のバーチっていうか、昔のパークの映像、俺もそんな昔のビデオ知らないけど、結構おもろいもんね。ブレーキトリックとかよく見ちゃうけど。フロントブレーキトリックとか。昔の映像。そういうの僕は下手くそなんであれですけど。まあでも、いろんなの見ますね。え、ちなみに誰、この人よく見るとかいるの？参考にするみたいな。昔の映像でもいい、の人でもいいけど、今でも。ああ、この人っていうのはあんまりおらんかな。もういろんな人見て、いろんなあれを想像してって感じかな。今はもう、まあエナーソンはやっぱずっと好きですけど、小さい頃はそこ目指してって感じやったの。最近は好きなライダーはいるけど、誰か目指してっていう感じはもう、ないかなって感じ。うん、まあ好きなのはエナーソン。やっぱり、エナーソンが一番。はやっぱ変わんないですね。いけてるし、頭ぶっ飛んでるし。会ったことある？エナーソン。いや、ない。多分ない。日本に来てない。もう昔のツアーぐらいです。昔のハローのツアーとかで来た。ハローね、そうだそうだ。あ、広島のフィズも来てたけど、なんか、やっぱ出えへんとかってなんか、京都観光とかして帰ってったし。あ、来てた。まあ、気分やっちゃ気分やな。ライダーあるあるだね。自分の時間を大切にするみたいな。彼女か、今の奥さんかな？うん。来てて多分。なんか出る気なくなって観光して帰ってったけど、乗ってたもんほんま10年前とかに来てたツアーぐらいですかね。さ、日本のパークっていうかフリースタイルのライダーは、どんな感じなの？すごいレベル上がってきてるの、やっぱりっていう感じはするけど。いや、レベル上がってると思いますけど、
まあみんな同じことしてんなっていう感じで。トリックとか。なんかまあ、面白い子は少ないですよね。上手くて面白い子もいますけど。大体の子はみんな同じことしちゃってるなっていう。突出しないといけないっていう。スタイルかトリックか何かで目立つ。なんかそこをしてほしいなっていう願いはありますね、僕の。なんか、みんな同じことしててもあれやし。やっぱブレーキトリック。いや、逆に言います。やったら熱いですけどね。え、ブレーキトリック評価されづらいとか、なんか、ペグトリック評価されづらいとかなかったっけ？そんなことないの？それはないよ、多分、それはリスクが多すぎるからみんなやらないだけで。ああ、なるほど。そこに関して別に、じゃあ違う。だって今の。スピードも落ちちゃうんで。ああ、そっかそっか。そのやるタイミングとかは難しいですけど。ハイスピード全流しとか絶対見やんか、大会中に。まず、トーピングアイスピック全流しとか。俺はここ全部流すみたいなやつをだ。うわ、それはめっちゃ綺麗に決めてきたらやっぱ。いや、もう結構やばいんだよ。そういうのだから評価も高いと思いますし。そうだよね。なんかそういうことしてほしいなっていう。ああ、なるほどね。それは。アイスピック全流してなくてもいいけど。あいつ全然飛ばないけどメダル取ったみたいなやつ。なんか、やっぱ変わったことせっかく。めちゃくちゃ。みんな上手い。そうそう。フロントブレーキになってるから。あ、みたいな。あるじゃん。フロントブレーキして。確かにスピードはそうだよ。あ、スピード死んじゃうもんな。まあ、ちょっと死んじゃうなっていう。まあ、それが最後でも。そうだね。最後だとみんな使われてるし。ラスト、締めのアイスピックとか。こっちはだからアイスピックとかで、カーって言って。で、締めで、ビットリック。いやー、リスクあるなぁ。リスクはだいぶあるからいいと思うんですけどね。でも今のその感じやったら一発あるかもね、受けは。それやる人おらんから。どうなんだろうって感じだけど。まあそんなユニークさがあったらいいなって感じ。っていう願いはありまして、僕。なんだっけ、今。から今パークの子たちに思うのは。大会とかで年尾くんのがやっぱ面白いなって思うけどね、俺。攻めてますよね。すげえなって毎回思いながら。まあ年も。痛くないんからと思いますよね。年も近いから。マジすげえわって思いながら、もう。絶対毎朝縄跳びするし、ほんまに。そっちか。まあそこも含めてね。そこも含めて、ほんと努力家だし、絶対。大会で盛り上げてくれるから、おもろいなぁ、と思いながら見てます。でも、タカトとかもいつも頭打ってるけど。ああ、タカトね。うん。頭打つキャラみたいになってるけど。急に。多分盛り上がりはしますもんね。タカトはあれ、ジャパンカップ久しぶりじゃないの？多分久々じゃないですか。数年ぶりぐらい。2、3年ぶりとかかね。久しぶり。なんで急に。まあ大会とかもないし。うん。あ、そうだね。大会ないから。なんか出ようかなみたいな。いや、いいと思う。うまいもんやったら、かとは。なんか、そうっすね。日本も、イベント増えたらいいですね。そう。イベントして。大会とか。まあ、ストリートの大会とか見たいですけどね。誰が今日本で。そうだね。一番ストリート乗るかも。全然わかんない。あれなんだろうな、今やったら。でも大会っていう形式やっぱりやって、順位をつけるっていうのがやっぱ大事だから。まあ、それは本当やろうと動いてはいて。どういう感じでやるかを今考えてるって感じかな。やっぱなんか、まあ、デボンとかでも、まあ、ルイスとかでもそうですけど、やっぱ、両方いけるじゃないですか。撮影も。まあ、そうなんよね。かっこいいし、で、大会でもあんな決めてくるし。パーク、そもそもパーク乗れる、まず。ベースとして。まあまあ、そうですね。そもそもやっぱパーク。パーク超うまいですからね。うん。全員そうだよね。全員乗れる。スゲーム出てるライダーは、基本ビデオパートライダーだけど、大会もゴリゴリに行けるって。ゴリゴリストリートライダーでも乗れるイメージあるもん。だってジミー。シモーネとかでも超パークうまいですからね。シモーネうまいし、てかシモーネ俺どっちかって昔パークのイメージ、強い。昔たパーク乗ったっすよね、多分パークばっかり。それこそブルード・ホフマンが最初のウェルカムかな、ウィー・ザ・ピーポンとかもめちゃめちゃパークだったもんね。スパイン5-4とか。うーん。パークでめちゃめちゃ高い5-4する人のイメージだ。
あ、ブルーのクォーターでセブンツーとかもしてたっすもんね。あ、そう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 。なんか俺そっちのイメージが強くて、当時はね。スパンでね。ピチパンの時代。だってオーストラリアから来たジミーとかめちゃくちゃパークうまいもんね。ジマーってあの、アニマルの。あ、ジミーね。ジミー。ジミーなんかおもろいっすよね。パーク下手なのニューヨークの大学でしょ。そうだね。確かに。ジミーめちゃくちゃでかいキャニオンサブロクで飛んでた。映像で。なんかめっちゃチャリうまい感ないけど、死ぬほどチャリうまいっすよね。これが不思議なんよ。ガチャガチャ感があるのに。うまみたいな。それはね、ペギーと話してて、危なっかしいんだけど、すげえ。でもなんかチャリ乗ったらもう、すごいよね。不思議よ、ね。なんかジミー不思議っすよね。不思議な感じですよね。ギャップがある。ギャップ。あれがめっちゃいい。だって、ダウンレールのクロスアップのクリスクロス、うん、ギャップ越えとかでやってたじゃん。うん、確か。バーンって飛んで、下りレールにクロスアップとクリスクロスとかも。確かにクロスアップのイメージありますね。BBC のダブルボール、あるじゃん。あそこ、クロスアップで入って出たりしてたよ、全部。クロスアップ。やば。クロスアップのままインして、上登って、また入って、みたいな。ぐるぐる回ってた。あんなにクロスアップ好きなライダー見たことない。で俺がそこまでこだわり持ってるやつ、クロスアップに。そう。東京でクロスアップ、クロスアップのカーブオールがめっちゃ得意なんよ。ジミーって。はいはいはい。だから東京でクロスアップ、カーブオールできるとこあるから連れてくわって言って。で、カーブオール、まあ急、まあ結構タイトなカーブオールなんだけど、そこカーブオールして、クロスアップのまあ180して。熱い。ジミーマジでやばい。悩みとかないの？悩みとか悩みはないっすね。悩みない。逆にじゃあ質問。乗れてれば。逆に質問とかある。こういうことないんすか？なんやろな。でも、ストリートライダーは何を一番魅力に日本こんな来てくれてるんですかね。ああ、いろんな国から。そうそうそう。別にめちゃくちゃじゃあ、そのレベルのライダーがいるってわけでもないし。まあ、スポットと、文化と。単純に日本が好きなんですかね。でもやっぱ外から見ると、日本のシーンってやっぱ異質らしいよ。変にまとまりもあるし、海外と比べると。まあ、それはそうですよね。なんかそういうとこが、なんか今、熱いみたいな感じで、見られる。日本のシーンが。あ、じゃあよく見えてるんすね。まあ面白いんじゃん、多分。日本自体がまず面白いし、まあ、国として、うん。まあ海外ね、まあアメリカとかヨーロッパって、まあ言ったら、まあ文化もまあもちろん違うけど、結構似たり寄ったりの部分もあるから。まあヨーロッパの中とかで言うとまあ似てるとことかありますよね。で日本って結構かけ離れてるから、そこと。うん。だから。なんかそれ含め、みんな楽しみに来てくれてるんですかね。来てみたいって。まあね、コロナ前とかもう来てたし、すげえいろんな国から、カナダとか、ヨーロッパ、アメリカ。あと、インドネシアからも来てたし、友達とか。で、コロナ中は来なくなってパッタリ。で、コロナ明けて、まあ、X ゲームのタイミングからじゃん、それこそ。ビリペリー、さっき話したビリペリー、ジミーたちオーストラリアでしょ、あとドゥームのイギリスからドゥームのメンバー来て、今、で、また、なんか、秋になんか、友達来るとか言ってたし、しかも X ゲームの時、台湾からアレンとかも来てたもんね。アレンとかも来てたし、あと、韓国のライダーもちょいちょい来てたよね。よく思い出したら、去年とか。若手の BMX ライダー。あのね、来てる、ね。高校卒業したぐらいの、かな。暑い。日本住んでたら逆に、アメリカ行きたいみたいな、みんな。なんのがまあ、普通っちゃ普通ですけど、向こうから日本行きたいって言ってくれるのは。なんかすごいですね。まあ街自体は面白いし、東京来たら、こう、渋谷、新宿、秋葉とかなんかこう、わかりやすいぐらいカルチャー違う街があって。確かに確かに。まあ俺も東京住んでるから慣れちゃったけど、まあ田舎、地元をいた時とかはね、やっぱり、めちゃめちゃ気になったし、どんなもんがあるのか。実際来たら面白かったし、海外の人から見たらね、日本食とかも有名だし、すごいやっぱ衝撃受けては帰ってくれるよね。いろんな意味で。でも俺それも情報が少ないからだと思ったり。そもそも、海外の、イギリスとかアメリカに住んでるライダーがなんとなく日本のこと知ってて行ったら、めちゃめちゃチャリアとかあるし、ライダーいたわ、みたいな。感じで、びっくりする
すると思うんだよね。うん。イベントもあるし、みたいな。結構、オーストラリアのジミーたちとかも、その FTL のイベントとか、知ってた時も結構びっくりしてたもんね。うん、こんなに人集まんのみたいな。そのイベント。俺らもびっくりしてたんだけど、FTL のイベントに関しては。びっくりしてたんだけど。ジミー長かったっすよね。なんか、キメラとかもまあ、ルームルーとエボンガーみたいな感じだったね。ジミーどこにでも散ってんな、みたいな。ジミー1ヶ月いた、ね。どこで、1ヶ月。1ヶ月いたっすよね。どこでもジミー。12分の1日本に住んでたね。本当に。1年間も。そのタイミングでボイドも優勝して。あ、そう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 、そう。ボイド優勝して。超盛り上がったでしょうね。めちゃくちゃ盛り上がってた。すげえ、あの、写真とか映像撮ってたもんね。しかも、あの、なんか、ボイドナンバーワンっていう、看板を持ち込んでて。作ってたっすね。しかもあれ、初日に怒られてるっしょ。看板作って、持ち込んで。あれ、怒られるんすか？あれ、にゃかんとかあんにゃ。没収されて、そう、没収されて。もう一個作った。あれにあかんとかあんにゃ。そう。持ち込んだらダメっぽくて。で、なんかあれ、確か最初パネルで作って、ボイドナンバーワンみたいな。バーンってでかいの作って、それを多分そのままこう、板みたいな感じで持ち込んで怒られたから、なんかちょっと頭使って次こう、筒状にしてて。二日目。丸めて持ってこれるように。そう、丸めて持っていくんだみたいな話してて。で、多分体育、あの、走、ランのタイミングでこうバーって出して。あ、あれあかんにゃん。やってた、あ、面白いなと思ってたけど。そうそう。ほんまダメやったんすね、あれ。あれダメらしいよ。持ち込みダメらしい。オーストラリアの人ってめちゃくちゃいいやつ多いよね、なんか。うん。まあ、海外ね、いいやつだなって、あったやつだ思うけど、オーストラリアもアメリカも仲良くなるけど、特になんか、オーストラリアのライダーと、まあ、結構時間長かったのもあるかもしれないけど、仲良くなりやすい感じはあるかなっていうのはあって。それはそうですね。僕も、オージーが一番仲いいというか、うん、あ、そうなの？あんまり気合う気するんで、これは。ボイドとかめちゃめちゃいいやつですからね。ボイドいいやつやね。そう。あ、そっか、オーストラリア練習とかにも行ってたもんね。なんか練習で行ってきますとか言ってたもんね、去年。めちゃめちゃ、毎年行ってるぐらい、その日本冬のタイミング向こう夏やし、オーストラリア行ってとか、うん、一番オーストラリア行ってるかもしれないですね。やっぱ環境的にも人的にもいい感じ。まあ、うまいやつも多いし、その乗ってても、みんないいやつも多いし、一緒に乗って遊んで、みんなで乗って海行ってとか、なんか気持ちいいです。まあ、オーストラリアって言えば、今、タツキ君オーストラリアいるけど。タツキ君何してんすか？タツキ君。シドニーでしたっけ？シドニー、メルボルンか。うん。メルボルンだけど、多分最初ファームステイしてるから。あ、そうっすね、シナ。メルボルン。これ使えへんみたいな感じですよね。まあ、自分探しや。自分探し。自分探し？自分探しなんかな。日本では探せなかったみたい。タリンコ賞。見つからず、オーストラリアに探しに行ったんですか？やっぱチャリンコのためだったんか。うん。チャリンコのために行くっつって、やっぱり。成長して帰ってきますって。言って到着して、到着して2日後チャリンコ盗まれてたけど。最高だよな。それ今も見つかってないんですか？いや、この情報多分、本当は内緒なんよね。そう。見つかってない。うん、多分見つかってないんじゃない？うん。あの、いや、元くんは今全部送ってもらってるんです。いい会社ですね。素晴らしいです。迷惑かけてばっか。うん。タツキは。会社に、中谷くんもチャリなくしてますからね。あれですよ、ちょっと前チャリ盗まれてるじゃないですか。あ、そうだね。そうよ、壊してじゃなくて。いや、壊してだったらまだね、練習しすぎて。まあ、しかも、タツキが行ってから一週間後に俺、どう慣れたって DM して、いや、もうだいぶ慣れたきましたよ、だけ帰ってきて。はいはい。取られてるの全然言ってくれんかったっていうね。内緒にしてた。隠してたんですね。今も内緒にしてて。多分内緒にしてて。去年は確かに出してないですよね。そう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 。あ、でも言えないですよね。行って二日で。そう、そう。言えないから。取られ。店舗なくなりました。うん。じゃあここで、ここで発表されるってことですね。そうそう。でも逆になんかそう言った月のキャラ的に言ってほしいっていうか、ここでバラした方がいいかなと思って、俺は。的に自分探しで行ったのに、チャリンコ探しになっちゃった。そうですよ。探しの旅ですね、今じゃあ。まだリアルチャリンコ探しじゃないですか。
そう。で、そう。だからこの放送を聞いてシェアして実は撮られましたの方が、あいつ的にやりやすいかな、みたいな。そう。そっちの方がいい。多分。チャリンコ探しの旅ですね、今はじゃあ。俺だってこれ、この話ジミーから聞いたからね。最近電話して。そう。元気みたいな感じで。あ、そうなんすか。ジミーがなんかタツキ取られたらしいよ。みたいな。この間連絡取ったけど、慣れてきました言ってたみたいな感じで。全然慣れてない。ただ生活に慣れただけで。そう。チャリ乗れず。そんな感じでね。まあ、満喫してるみたいなんですけどね。タツキくんも。オーストラリア行って、そういえばじゃあ。そう。遊びに行きますね。そうだ。どこ、オーストラリアのどこなんかわからんけど、すごい、あんま治安が良くないところ、いう話しか聞いてないですね。メルボルン。メルボルン。メルボルンでも比較的治安いい方やと思うんですけどね。まあ場所にもよると思うんですけど。これから。の BMX 事情は。そうですね。こんな感じですかね。6月、7月、マサとか大島がヨーロッパ行くのかな？ツアーに、3ヶ月ツアーしに行くみたいな感じで。POH？ ヨーロッパに。POH とかも行く。POH 行かないのに今。僕行かんって言っちゃったっすね、もう。あ、そうなの？行きます？いや、行こうかな。俺はちょっと行くか悩んでるって感じ。あ、呼ばれたんすけど、今年はやめときますって言ってたっす。なるほど。またでも絶対行こうかなと思ってますけど。もしかしたら行くかもしれないし、まあ、ヒカルさんも行くし、まあ、大島とか、マサとかもいると思うから、まあ、俺も行ったことないからちょっと行きたいな、みたいな。ノラカップとか見てみたいし。いや、面白かったですけどね。なんかノラカップとか感動したっすもん。ノラカップ人の受賞やけど。俺も感動した、ノラカップは。あ、その、会場の雰囲気とか。うん、まあそうだね。なんか感動したっすね。名誉。なんか。あ、これだ。ゲームみたいな。毎年やってるやつこれだ、みたいな。まあちょっとマサとか遊びに出れたら出てみたいな。出れたら出るとかじゃないか。で、チーム戦だっけ？それは招待ライダーしか出れない。今年は一チームは、今度、ソースで多分大会があるんだけど、それの優勝者がキャプテンになって、はいはいはい、そのキャプテンが、何人が？ 4 人チームかな、あれ。キャプテン一人と、その人が3人選ぶみたいな感じですね。翔太が一回出てたのか。アンカーバードで優勝して、優勝枠で出てた。この去年ももう、ぐちゃぐちゃやったんで、ベン・ウォーレスがチームリーダーやったんですけど、ベン・ウォーレスがなんか、今、イギリス人なんですけど、アメリカに住んでて、帰るビザが取れへんから俺行けへんとか言い出して、キャプテンみたいな。キャプテン来んのかいみたいな。キャプテン行けない事件。で、もう一人の、ストゥーっていう、なんかソースが可愛がってる子がいるんですけど、BST とかライダーの。で、その子もチームやったけど足折れて、みたいな。で、リード・スタークとグレッグが入って、ダン・レイシーやって。すごいね。で、リード・スタークキャプテンになって、で、ダン・レイシーもレールジャムでこけて、ジョージ・アビスが入って、みたいな。もう最初のメンバーおらんやん、みたいな。4人中3人変わったやん、みたいな。え、そう、ペギーいたん？いや、いない。いない。俺、一昨年もう一昨年？一昨年前や。もう、だいぶ前だ。なんでまたリベンジしたいっすけどね。相当前。もう、4年前。次はキャプテンになって、3人誰選ぶか分かんないけど、選んでいきたいっすけどね。まあ、そろそろ、この回も、終盤に、差し掛かると思うんですけども、これから、来月から大会が続くって感じかな、リムは。そうっすね、今月、まあ、そんななんもないんで、来月から忙しくなるなって感じ。楽しみにしてます。7月から。7月フィリピンも行くし、LA も行くしって感じだもん。そうですね。一番はまあ、X が楽しみかな。フィリピンこんなライダーおったよって共有してね。面白い、なんか、癖強いやついたら。うん。ちょっと日本招待しましょう。そうだね。教えて教えて。またじゃあ、前月何やった、どうだったかやりましょう。またのタイミングで。そうですね、また。できて落ち着いたら。うん。やりましょう。そんな感じで、クロム文化の話、しとこうかな。はい。で、写真コンテスト。あ、そもそもね、そう、ジャレンもクロームのライダーっていうか、アメリカだけど、ジャレンは。アメリカのクロームライダーとして、まあ、そのアンバサダーとして活動してるんだけど、日本に来たタイミングでちょっとジャレンに協力してもらって、まあクロームの人たちなんかせっかくだから日本来たから一緒にやりたいねって話で、
クローム文化フォトコンテストっていうのを、チャレンと一緒にやろうみたいな感じで。まあ、インスタに投稿してたんだけど、クローム文化のハッシュタグをつけて、インスタグラムで写真を投稿。まあ、BMX のライディングフォトでもいいし、BMX のトリップとか風景、BMX 仲間との思い出の写真とかでも、何でも BMX に関わるものであれば、審査対象となりますと。で、最後は、ジャレンがその写真を、まあ、良かったと思った写真を3つ選んで、その3名様にクロームバッグ1つじゃなくて、3点セットプレゼントっていうね、超豪華な内容になってますんで、まだ投稿してない。3点を3人にってことですよね。そう。3人に。3点セットを3人。感じなんで、まだ投稿してない人は、月曜日6月19日月曜日の深夜0時までに投稿してくださいって感じですね。リムも投稿してくれてたね。しました。ありがとう。リムもゲットするかもしれないです。もしかしたら。僕もちょっと狙いに行ったんですけどね。狙いに行ったっしょ、これ。バチバチのやつ、あげてたもんね。まあでもみんなこれはもうあげた方がいいっすもんね。まあこのタイミングでね、絶対にまとめてね。そうそうそう。枚数多めで。どれが、ハマるかわかんないよっていうね。まあ俺はこれリムのやつは、1、2、3枚目が好きだったかな。ワンフット。3枚目なんでしたっけ？ワンフットのインバートでしたっけ？うん、インバート。テーブル、これか、インバート。ワンフットインバート、これめっちゃかっこいいな。完全に上向いてるもんね。チャリンコ。肩当たる感じですね。肩当たるんだ。ワンフットした方がやっぱ入るんで。あー、そうっぽいよね。なんか。外した方が。そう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 。謎。絶対にそうしてね。一回やろうとしたけど、ちょっと怖すぎて、できんかった。これ全部ヒカルさんが。逆やになるんだね。そうそうそう。逆や。一番奥のランプやね、このワンフットインバート、あの、俺も。そうです、入ってすぐの。そうや、そこのエアめっちゃ高かったもんな。いつまでですか、締め切りは。締め切りは6月19日月曜日の深夜0時まで。あ、月曜中ですね。クローム文化。クローム文化。そう、これもね、ハッシュタグあの、スペル間違うのに日本語にしようっつって。クローム文化だったら、スペル間違うと検索されないから、日本語でのハッシュタグなんで、そこも間違えないように、カタカナクローム、漢字文化でクローム、ハッシュタグクローム文化。結構上がってるよ、もう。今、多分50枚、60枚ぐらいかな ?50 投稿ぐらい集まってるね。この3日間ぐらいで。ジャレンが困るぐらい。そうだね。ジャレンが困るぐらい。もう選ぶめんどくさいって、みたいな。いや、そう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 、そう。結構困らしたい。いろんな、いろんな路線で来てるからね。ライディングがメインだけど。ジャレン審査すからね。そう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 。基本ジャレンが。何が選ばれるかは。ああ、全く。わかんない。わかんないですね。そう。で、まあ、7月上旬に発表って感じかな。またそのタイミングで、選ばれた人の投稿を元文化と Chrome のアカウントでシェアするって感じかな。なりますんで、お楽しみにっていう感じです。はい。一旦、今回の放送はね、終わりなんですけど、いつもの曲選びお願いしてもいいですか？はい。お願いします。うん。ビガーマンで、恩返し。自分の書いた歌詞に救われたこと思い出して失敗すらいつかダイジェストだよな。
立ちをずっと一人追いかける、かけた心配とかけた信頼を今は取り返すしかない。こんな俺でもいつか受け入れられるなら、どんな理由でもまた歌をかける。うん、思い返したら忘れかけていた他の人に支えられてたことを、ありがとうの5文字じゃ足りない、足りないんだけど、あいにく今はこの言葉しか見当たらない。頼るのは神じゃない、蜜ろな街中に消えかかった一筋の光、逃げたかった日もあった、それでも音楽でしか恩返しできない、ろくでなしのメロディ、家族仲間リスナー大事なみんなにこの曲届けばいいな。輪立ちをずっと一人追いかける、かけた心配とかけた信頼を今は取り返すしかない。こんな俺でもいつか受け入れられる、プロたどり着く日まで恋を苦悩、大人が言うとか言いつつ俺も気づけば立派な大人だけど、あの精神は忘れないままけじめのように責任と期待背負った。鏡の向こう一人問いかける、汚れた過去だとしてもなぜか取り返る気はない。どんな傷でもいい、かさぶたになれるなら、こんな自分でもガラクタに書ける。